やっほー皆さんするみえですこのチャンネルではこの動画は最初なので自己紹介をすると思いますじゃあ始めましょう私はクレイナから来ました今日本で 生活をしています。このチャンネルでは多分みんなと日本で感じたこと、驚いたこと、それから学んだこと、みんなさんとシェアしていきたいと思います。 あの日本に来てからたくさん新しい経験をしていましたもちろん文化がとても違えたそれから言葉の株が大きいなのでそして日本道徳の召喚など驚くことばかりしてたでもその中ではいろいろなことを学び あとっても面白い体験を知っていますこれからも日本での生活や経験を通してみんなに役立つ情報を発信していきたいと思います是非最後まで見てくださいねじゃあ最初は私はちょっと日本にぴったりを教えたいと思います 多分みんなこれをよく知っているけど2022年にロシアはウクライナ侵攻が始めましたそのひどい戦争なのでたくさんウクライナ人は自分の人生を守るためにウクライナを 離れれななければなりませんでした私は日本に1年半年前に来ました。多分あ去年の1月にあ来ました。最初、あ私は一人で帰国しました。それから半年後であ弟を日本にも連れてきました。弟はまだ子供です。あ15歳だけです。 私は日本に来たばかりの時毎日毎日家族について考えました。本当に心配でした。それから多分去年の5月、ロシアは毎日毎日、キウを攻撃しました。実ははその時私は あたくさん泣いていました本当に難しい感じられましたあだからキーウでは本当に生活するのは危ないので両親と一緒にあ弟もあ日本に飛行機するのは決めました今はただと一緒に2人であ東京に住んでいます 弟も高校生です <laughs> あ国際の学校に勉強します私は語学学校で日本語を勉強し続い,あ続いています実は私はまだペラペラではないだと思いますもちろん毎日のいろいろな簡単なトピックについて話すことができるけど あ本当に難しいスピーチとか発表するのは多分準備しない場合本当に難しいと思います <laughs>。そんな感じですねあ。じゃあ実は私は合格学校では上級レベルを学びますけど <laughs> そんな自信はないと思います。 だいだい中級レベルと思います。でもまだじゃあまだまだま <laughs> だでも本当に一生懸命一生懸命勉強するし本当に頑張ります。おととはまだ日本語を、うん、話せません <laughs>。そうね。1年ぐらい日本で住んでいるけどまだしゃべらないです <laughs>。 ですね。どうしてどううししてて <laughs> まずおとどは国際の学校で勉強するので授業は全部英語でそれから先生とか学生はいつも英語だけしゃべるので日本ではあんまり使わないです。それから日本語授業が本当に少ないです。 うん、毎週一回二回だけですだからあ弟があもっと日本語を勉強するために追加の日本語の授業をあのあ始めました、えー、そんな感じですね <laughs> 今あちょっと自分のイメージとか 始たた経験をいいと思います実は日本に来た時本当に驚いたことはあまりないと思います。どうしてじゃあ私は日本について子供の頃興味があったのでだからあの子供の頃から アニメをたくさん見たらあとでいろいろな本とか漫画とか記事とか読んだらあとでいろいろなテレビでインターネットで動画を見たら、うん、多分日本についてたくさん調べました。 だから日本について強いイメージがありました。もちろん日本についてたくさんいろいろなことを調べていましたけど、本当にすべて知ることはできませんでした。私は外国人なので。だからまず日本に来たばかりの時、一番驚いたことはやっぱり言葉の顔でした。 実は日本に来る前に私は4年ぐらい日本語を勉強しましたウクライナ日本センターに勉強していましたこの場所ではなんか日本語のコースを日本語の学校みたいがありましたでも実は本当に授業が少ないので 毎週2回だけ学ぶのは長い時間かかりましただから私は少しずつ少しずつ日本語を勉強していましたあの日本に来たばかりの時日本語はあんまり喋れなかったと思います多分一番簡単なあ自己紹介とか会話をできましたけど あまり日本人と話した時えっ、ー、といろいろな言葉とかあ何か誰か私に話すのはあ本当にわかるああ分かることができませんでした日本語を少し勉強してきたつもりでしたがあ実際に使ってみると うん全然違いました。例えば、レストランに注文するのは、それから、クリアクションに来き、銀行に行くとき、何かお知らせは本当に大変でした。いろいろな難しい言葉を使ったり、えー、敬語を使ったり、私は時けけえ,え これは本当に日本語ですかと思いました。だから、一番難しいです。多分、私は今、1年半年に日本に住んでいる後で、大体大丈夫と思いますけど、まだ、区役所に行くとき、それから、銀行に行くも、あ、ちょっと。 難しいかなと思いいますいやいやまあ今 <laughs> あ、うん、話すのは会話とかあの、だいたい大丈夫と思います私は携帯電話であの、連絡を送ることができます多分これ,これは最後と思います本当にあの、私は英語を勉強するとき実は私はなんかだいたいパラパラになって だけど、その時あ電話で誰かと話すのは一番大変と思いましたうん、まあ今全然大丈夫です <laughs> もちろん英語と日本語を比べた私にとって英語はあもっと分かりやすいと思います、ね、でも今私は私は日本語でもあの電話で話すことができるので 本当に嬉しいです <laughs> とっても嬉しいですじゃあ次ちょっと地下鉄に話したいと思います東京の地下鉄は本当に怖いです多分世界では、うん、一番大きいかもしれないけど日本に来たばかりの時どうやって地下鉄を使ったのは分からなかった。 本当に心配でしたあのいろいろな線があるとか電車がいっぱいあるので、うん、自分で使うのは本当に心配でした <laughs> 最初1人でクタツを使った時、まあ、やってしまいました <laughs> そうですねでも日本の交通機関は とても便利なのであのあいろいろなあお知らせとかあアナウンスがあの駅の中であいっぱいあるので本当に分かりやすいになります外国人もあ分かりやすいと思いますだから今、うん、多分一年半年後で多分大丈夫と思います さらに日本の食事もとてもびっくりしましたあさあ実はあ私はウクライナでもたくさんあ日本の料理をあ食べました日本の料理を本当に大好きなのであのウクライナではいっぱい寿司レストランがあるので多分あ毎月 毎月なんか1回2回3回ぐらい日本の料理を食べましたラーメンもウクライナでは食べましたでもまだあの日本に来た時あ味はちょっと違うんだと思いますそれから他の面白いあ食事を始めてみました、うん、多分あ 前でアニメを見たらこの料理を見ましただから、うん、大体知っていますけどあまり前でなんか食べたことがないだから本当に面白かったですね例えば初めてたこ焼きとかお好み焼きとかおにぎりを 食べましたあー美味しそうと思いました本当にやばいね <laughs> 時々私はウクレイナの料理をまだ食べたいと思います日本ではウクレイナのレストランあまりないです <laughs> 残念なのでやはりあのうちで時々ウクレイナの料理を作るけど 日本ではあの一番の材料はあ見つけるのが難しいなのでなんか全部のクレーナの料理はあ作ることができませんあだから <laughs> ちょっと残念けどあ日本の料理は大好きなので、うん、大体大丈夫と思いますじゃあこれから終わると思います今日は私は私 私の日本で最初の体験を少しだけ話しました。これから、これからももっと面白いエピソードを皆さんに届けていきますので、ぜひチャンネルを登録お願いします。じゃあまたコメント欄で皆さんと 感想や質問を聞きたいですあ、次の動画で皆さんの質問に答えたいと思います今から終わりましょう今日見てくれてありがとうございますまた次動画で会いましょうまたね <music>